はーい、こんにちは、こんばんは、コンコンです。本日も個人防衛戦のね、チャレンジをやっていこうと思うんですけども、今回はね、最もチャレンジングな方法を考えてきましたんで、ね、やっていこうと思います。で、今までのチャレンジって、基本的には、いかにして相手をワンパンして攻撃を食らわないようにするかっていう、まあ、そういったやり方だったんですね。なんで基本的には上から、まあ、ぶん殴って相手を速攻壊滅させるっていう、まあ、そんな感じだったんですけども、まあ、今回は、それとはまた別のやり方ですね。今回は、とにかく耐えるっていう、まあ、それをね、やっていこうと思っております。まあ、どういう風にやっていくかっていうと、まず、まあ、当然のごとく、まあ、交通砲火なしと。で、その上で、攻撃力を増加させる系のね、やつを一切入れずに、まあ、このね、装甲強化、まあ、ダメージ減少、強靭、機動強化みたいな、まあ、こういう、防衛型専用ですね。まあ、それでやっていこうかと思ってます。で、強靭と機動強化ね、絶対使わねえだろうと思って、もうレベル10とか結構分解しちゃってるんで、ね、ないんですけども、ただこんな感じで、もうこちらの攻撃を上げずにひたすら耐久だけ上げて、まあ、それでね、耐えるっていう。それをやっていこうと思っております。なんで今回は相手を倒すのでなく、とにかく相手の攻撃を耐えしのいで、それで無傷で突破できるかっていう、まあそれをね、やっていこうと思ってますね。今回使うのが、ストライカー、エウレカ、綾波レ、バレリーって編成ですね。まあこれが一番ね、耐久が出るのをそれ使っていくんですけども、まあこれらのスキルに関しても、もうダメージ増加を入れずに、もう生命とか入れちゃうっていう、まあこんな感じですね。あと、N ダメゲンとか、まあこういうのを入れて、もうとにかく耐久だけを上げまくって耐えるっていう、それができるかどうかね、やっていきたいと思っております。で、今回はさすがにね、かなり厳しいチャレンジなるとは思うんですけども、頑張ってきたですね。で、あと、あの重装騎兵の高速砲が入ってるとね、上から撃っちゃうんで、まあ、今回これも禁止です。なんで、高速砲火が入っていないチップだけですね。まあ、それを使ってる感じですね。なんで、1個ね、ちょっと紫チップになってかなり弱いんですけども。ただ、この真ん中のチップとかでね、この防御能力とか結構入るので、まあ、こういったところでの、まあ、耐久性の向上を生かしてなんとか耐えられないかってとこですね。はい、防衛性こんな感じですね。エウレカ、バレリー、アイネミで。で、今回使う古代兵器なんですけども、今回は、ギャラルホルムも禁止ですね。ギャラルホルムはどうしてもね、相手全然攻撃をして、相手のね、火力を削いでしまうので、逆に相手の火力を削がない、ウロボロスですね。ほぼ見たことないと思うんですけども、まあ、こういうと使っていきますね。一応、ウロボロスの説明をしておくと、まあ、こいつがですね、どちらか耐久寄りの、まあ、古代兵器になっておりまして、まあ、これ回避 100% っていう効果入るんですね。まあ、これをちょっと回避して、ちょっと耐久が高いっていう、そんな感じですね。なんか攻撃力プラス 60% とか、あと進行時に強ダメージプラス 30% とか入ってるけど、これはあんま関係ないですね、今回。なんで基本的には、まあ、ギャラルホルムみたいな全体攻撃するんじゃなく、通常の空軍での、まあ、縦1列の攻撃はできないこのウロボロスですね。こいつを使ってやっていきます。なので、これかなりきつくて、まず一番最初に、ウロボロスの通常攻撃で相手の前1列削れるんですよ。ただその前に相手攻撃一発受け、で、真ん中も無傷で撃ってくるんですよ。なんで少なくとも無傷の相手の攻撃を2回耐えなきゃいけないっていう、まあ、そういう厳しいようになってまして、で、かつ今回の編成だと火力全然足んないので、多分3発目はそこまで削りきれずに結構食らっちゃうと思うんですよね。なんでその何回も殴られるのをひたすら耐えしのいで、まあ、最後まで耐え切ることができるかっていう、まあ、そういったバトルになる感じですね。で、実際個人防衛でも相手の攻撃受けるっていうのがね、もう全然ないんで、どれぐらいのダメージ食らうのかわかんないんですけども、ただこれでいけるかどうかちょっとやってみたいですね。ただ今回ばかりはね、本当に無傷では済まないんじゃないかっていうリスクはあって、で、特にクリティカルなんか食らっちゃった日にはもう普通に削れる可能性あるんで、まあそれはめちゃめちゃ怖いんですけど、今回ちょっとね、チャレンジしていこうかなと思っております。という感じでひたすら耐え忍ぶ編成でパーフェクト取れるのかやっていきましょう。では、迎撃開始。はい。はい、開始ですね。さあ、いけるんでしょうか。ちなみに、基地スキンも、防衛型の満月城ですね。まあ、すごい昔にめっちゃ使われた懐かしい基地スキンなんですけども。まあ、今回これでやっていきますね。さあ、これ25円まで無傷でできるのか、もう24とかの時点でもう削られる可能性あるんですけどね。まあ、今回はあえて道中のね、戦法を確認せず、一番最後、まあ、結果見ずにリプレイ見るってね、あの方でやっていこうかなと思います。さあ、間もなく25円分やってまいりますね。いや、でも今回めちゃくちゃなチャレンジしてるけど、でもいい機会だったね。気にはなってたんだよね。相手の攻撃を受けるとどんぐらい削られるんだろうっていう。で、一説によると、まあ、攻撃食らっても大して減らねえんじゃねえのって話があったんで。なんでね、まあ、気にはなってたんだけど、ただやっぱこちらがね、ワンパンする形を取っちゃうと、結局相手の火力がどんぐらいあるかよくわかんないんで、まあ、検証できなかったんですけど、今回のこのチャレンジを通じて、まあ、この、ね、今の個人防衛戦の敵の火力っていうのがどれぐらいのものかね、わかりますね。これを見ることによってより一層ね、個人防衛戦がいかに簡単になったかってのはわかるんじゃないかなと思います。ただ、とはいえね、相手のえげつないほどの出撃上限が入った部隊の攻撃をね、受けるっていうのは、なかなかにね、火力はあるので、まあ、それをしっかりと受け切ることができるのかどうかっていうのはね、かなり運命の分かれ道になるかなといったところですね。さあ、あと5秒でやってまいります。耐えてほしいな。頑張ってくれ。俺の報酬のためにも。さあ、ラストウェーブ。はい。ラストウェーブ来ましたね。じゃあ、うまいことやって結果を見ましょう。さすがに負けてるってことはないはず。うん、勝ってるね。じゃあ、ここでうまいことリプレイをね、やりたい。結果を見ずにリプレイ。これをね、やっていきます。
ょっとうまいこと隠して3つにリプレイ押します。おい、よし、わかんない。さあ、どんぐらい耐えるのかな。結構削られちゃうかな。ドキドキですけども、で、まず相手の攻撃一発ね、普通に入るはずなんだけども、これはどれぐらい通るか。あれ、こっちが先行してるの、なんでだ。うん、普通に打っちゃって、あれれ、なぜかこっちが先行してるけど、ミリも食らわねえなごめん、ミリも食らってねえよ、マジで。あ、ガチだね。1ミリも削れてねえなんか30回ぐらい攻撃されても大丈夫そうだね。てか、あれか、電磁パルスか、これ。電磁パルスの効果で、相手の1ユニット目が攻撃できなかったんだ。で、その間にこちらの攻撃が当たっちゃって、相手が壊滅するという。はぁ、やっぱクソ余裕ですわ。さすがに今回は厳しいかと思ったけどね。しかもこっち火力全く持ってないのに、それでもほぼ通常攻撃のみだけで相手を壊滅できるっていう。火力バランスな。クソ余裕ですね。相手一発止まっちゃって、これ受けられなかったんですけども、まあ、この3列目44なんで、まあ、9割方残ってる部隊の攻撃でもこれしか減らない。なんで、もうこれあれだね。どうあがいても絶対パーフェクトっていう、そういうレベルだ。まあ、それ鉄壁の効果とかもね、あるんで、まあ、それの効果は大きいとは思うけども、マジで下手すりゃ英雄なしとかでもチャレンジしていいかもしれんな、これ。いや、ここまで余裕だと思わなかった。さすがに、ワンパンして敵を倒さないと削られちゃうみたいな。思ってたけども、そんなことは1ミリもなかったね。ということで、まあ、高速効果なし、相手の攻撃を耐えねばならないという、まあそういった状況でもマジで何の問題もなく、余裕のよっちゃんパーフェクトでしたね。問題なくパーフェクト取れてるんで。まあ、やっぱね、まあ、ある程度しっかりと育成が進んでるプレイヤーであればね、まあ、個人防衛戦も何をどうあがいてももうパーフェクトを逃すことは逆に難しいっていう、もうそれぐらいのレベル感ですね。なんでね、まあこれは余裕ということで、前回も言ったけども、一応ね、目標として、今ね、強者の試練とかやってるんですけども、まあ、これがね、もうほとんど個人防衛の上位互換みたいなイベントになってるんで、まあ、基本的にね、腕試しをしたければこちらをやればいいんですけども、まあ、個人防衛さんやっぱね、美課金とか無課金の方、まあ、そういった方ね、いかにパーフェクトを取れるかっていう、まあ、そういったチャレンジをする場っていうイメージかなって感じですね。こちらの攻撃でね、ワンパンするっていうのは当然簡単なんですけども、まあ、相手攻撃を受けたとしても、もうほぼほぼね、ダメージを受けることはないという、まあ、それは今回はっきりと分かった感じですね。という感じでね、まあ、今までいろいろ個人防衛戦縛りプレイシリーズやってきたんですけども、まあ、次回ついに究極のチャレンジやっちゃいますかね。英雄なしチャレンジ。これができたらもう本当に究極的に簡単というね、ことははっきりとわかりますので。ただ今回の感じでね、相手を削りきれなかったとしても、まあ、攻撃を受けてもほぼ削られないってのはわかったんで、ぶっちゃけ全然いけるかなと思うんですよね。次回はギャラルフォンもしっかり使いつつ、まあ、英雄なしチャレンジをね、やっていけたらいいなと思ってますね。はい。じゃあね、今回はこんな感じで終わりたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。またねー。